皆さんこんばんは。デザインスタジオ系大人の将棋ラジオです。今日はですね、お知らせということで、普段はですね、自動読み上げのソフトを使いながら動画制作をしてるんですけれども、お知らせということで、ちょっと自分の言葉で自分自身で発信してみようかなということで、試しに録音していると収録しているというような感じです。このチャンネルではですね、将棋のコンテンツをメインとしながら大人が楽しむ、これまでに他に見たことがないような、新感覚の将棋エンターテインメント動画と、いうのを掲げてですね、コンテンツの配信をしてきました。で、今日はですね、3つのことについてお話ししようかなというふうに思ってまして、一つはその将棋にまつわる、メディアの状況、これは私の問題関心というか、興味があることですね。これが一つ目。で、2つ目は、将棋とですね、その将棋棋士、そして、AI と、この3者の関係についてですね、それから3番目に、まとめということでですね、ちょっとお話、お付き合いいただければというふうに思っております。で、1番目の将棋にまつわるメディア状況ということなんですけれども、将棋っていうのは僕みたいな私のような素人にとってもですね、非常に奥が深い、興味深いものですね。プロフェッショナルであるその将棋棋士っていうのは、同時に非常に興味深い存在なわけですね。その将棋っていう技芸に突出した才能を示して、でプロになるために非常に厳しいセレクションを経て、でなった後もその鍛錬の継続が求められ続ける、ごく限られたそのいわゆる占領ですねがひしめいている特殊な世界だなというふうに思います。昨日名人戦第3局でしょうかね、渡辺名人と藤井竜王の対局がありましたが、その対局を見ていてもちょっとバクとした印象になっちゃいますけど、トップオブトップの人たちが戦うというところのですね、なんて言うんでしょうね、将棋の特殊性みたいなものは、僕は改めて感じました。そういう風にですね、今やそのトップ棋士同士による将棋の対局っていうのは、サイトとかアプリとか動画チャンネルとかで生配信、生中継されるわけですね。いわばその同期的、英語で言うとそのサイマルテニアスっていうことになると思うんですけれども、同期的にその視聴ができるということとともに、テレビの録画のようにですね、いわゆる非同期的に、アシンクロナスということになるかもしれませんけれども、非同期的にその閲覧して楽しむこともできるようになっているわけです。で、その今日ですね、そのテレビとか新聞雑誌、従来のメディアのみならず、先ほど述べた通りですね、ウェブサイトであるとか、このチャンネルもそうなんですけれども SNS においてですね、対局であるとか解説などがですね、配信される。で、棋士自身によってもですね、盛んに情報発信がされているわけです。で、繰り返せば、このチャンネルのようにですね、棋士にまつわる、二次的な情報をコンテンツとして配信するっていうこともありますし、従来のメディア機関による棋士への取材、ということで、一時的な情報、両方のですね、コンテンツ発信が今あるというふうに思うわけですよね。これまでのように従来のようにその情報の発信というものが、いわゆるそのメディア組織のみに限定されているわけではないということですね。誰でもいつでも廉価に情報を発信することができる時代になったというふうに改めて思うわけです。これはですね、その将棋に限らないわけですよね。様々な分野のトップに、直接話を聞くことができるというのは、情報の発信を専業としている、従来のメディア組織であることは、これはあまり変わらない従来の通りである一方でですね、その将棋の普及とか広報なんかを目的としたですね、各種のイベント、大盤解説会とかですね、指導対局会っていうのがあるわけですね。で、実際にその現場で棋士と接することができるということもあるわけですよね。さらに加えて言うと、その対局の場所であるとか、いわゆる将棋飯、あるいはおやつといったその対局とか、その解説、その寄付の内容といったことだけではなくて、その非常に副次的な周辺情報もコンテンツとして、今や流通するようになったと、いうふうに言えるわけですよね。で、その実際に現場に行って、見たり聞いたりした、一時的な情報と、メディアを介して生産、流通、需要とか消費される二次的な情報というものがですね、超常的に重なる畳ですね、超常的に幾重にも折り重なってですね、将棋にまつわる情報っていうのは折り重なった状態で今生産されたり流通したり、需要
消費されているっていうことが言えるんだと思うんですよね。で、まとめると、将棋にまつわるメディア状況としては、次のような特徴があるというふうに思うんですね。で、まず一つはですね、その組織ですね、メディアアソシエーションとか、アクターですね、関わる人たちで、これは先ほど述べた通り、その従来のメディア組織ですね、テレビ局であるとか新聞社であるとか雑誌局であるとか、あるいはまた、新たなそのメディア組織、例えば、IT 企業なんかですよね。あるいはその将棋連盟に、ですよね、その棋士の所属地、組織である将棋連盟、それから先ほど言ったようなその棋士自身、そして私ものようなものも含まれるかもしれないんですけれども、その将棋ファンが行っていると、非常に幅が広いわけですよね。で、2つ目はそのメディアの形式とでも言えばいいのかもしれないんですけれども、その従来のメディア、テレビとか新聞雑誌、それとともに新たなメディア、ウェブサイト、アプリ、SNS、各種の新しいメディアのその双方でなされていると、いうことも特徴なわけですよね。で、3つ目はそのメディアの特徴ですよね。その一時的な情報とその二次的な情報が並んでる、並列的にその配置されてるっていうことが特徴なわけですよね。で、先ほど言った通り、その棋士とか対局とか解説とかその主要な情報だけではなくて、食事であるとか趣味であるとかっていったようなその副次的な情報も幅広く流通しているんだというようなですね、3つの特徴があると思うんですよね。こういうその将棋にまつわるメディア状況っていうのは、そうしたそれぞれの要素とか事柄っていうのが複合的にいくつも折り重なり合いながら、せめぎ合いながら成り立ってると、いうのが特徴としてあるんだと思ってるんですよね。で、2つ目の話に向くんですけれども、で、今その将棋、いわゆる現代将棋を語るにあたってですね、その AI ソフトの技術的にその進展というのは避けて通れない、わけですね。で、それが急激に浸透していると、そういう要素とか事柄を無視することはもはやできないわけですよね。で、このチャンネルでも取り上げたんですけれども、チェス、囲碁、将棋、これは人間よりもコンピューターの方が強いという状況になってるわけですね。その限られたルールに基づくその閉じたゲームというものはですね、その一般の社会に先駆けて、そのいわばシンギュラリティを体現しつつあるんじゃないかと、そういうふうに見立てられるんじゃないかっていうふうに思えるわけなんですよね。その AI ソフトが名人であるとかグランドマスターですよね。その最高峰に位置する達人に勝利をして、人間よりもコンピューターの方が強くなっちゃったっていうことなわけですよね。ですからそのチェスとか囲碁とか将棋っていうのは、その時系列的に人間とその人工知能がその臨界点を迎えて、でそういったゲームっていうのはですね、その臨界点を迎えているっていうことを示してきたというふうに捉えることができるんだと思うんですよね。で、これはその佐藤天彦九段との対話というか、飲みながらお話しさせていただいたものをですね、このチャンネルでアップさせていただいたんですけれども、その時にもですね、ちょっと結論めいたところとして示したんですけれども、そのいわゆる技術、社会、人間のその相関性、その連関ですよね。どういうふうに影響し合っているのかというようなことっていうのは、その現代の焦点とも言えるようなテーマなんだろうというふうに思っています。で、そういう意味でいくと、その将棋と将棋棋士と AI というものについて考えるっていうのはですね、その技術とか社会とか人間のその相関に関する、現代の最前線の領域というか、カッティングエッジエリアであるというふうにですね、見なすこともできるんじゃないかなというふうに思ってるわけなんです。で、ちょっとまとめにそろそろ入っていくんですけれども、そういうふうにですね、メディアとか情報に関してその複層的な状況というのがあって、でその現代将棋と棋士とその AI のその相関っていうことについてですね、考えていったりすると、何かこのチャンネルの発信テーマもですね、もう少し広げていく必要があるんじゃないかなというふうに実はここのところ感じてきました。
で、これまで通りですね、その将棋に関する情報っていうのは引き続き発信していきたいと、いうふうに思っています。で、それとともにその技術とか社会とか人間のその相関について考えたりですね、把握したり見立てていくということを起としたですね、目的としたコンテンツもちょっと随時ですね、発信していきたいななんていうふうに思っているんですね。で、その YouTube のチャンネル運営っていうのは情報発信のそのジャンルをですね、専門特化した方がいいと、その方が視聴されやすいみたいなですね、一般的な認知とか、どうもそういう仕組みがなんかあるようなんですけれども、このチャンネルではですね、ちょっといろいろなことを実験的に試していきたいななんていうことも考えているので、第一弾としてですね、ちょっと大学の歴史みたいなことをですね、なんか突然っぽいんですけれども取り上げて発信していきたいなというふうに思っていますので、ご期待いただければ幸いです。